ね、塩尻山ここが下って400〜500m か、はい、ここでございます。愛宕塚古墳、湯墳で 25m ほどあるんですね。高さが 6m ぐらいあるから、6m、ここ入れます。大きい石を使ってますからね。これもね、リクエスト動画でございます。最後にお願いしますということで、前ねライトを持ってなかったんでね、まあ綺麗に見れなかったが、はい、これね、石図が 16.7m、 原質の高さが 4.1m、 調査はね、昭和42年にされてるんやけどね、大きいでしょう。これ大阪府はナンバーワンでございます。昭和の時代に聞いた時の話によるとね、物の部守屋さんかの墓じゃないかっていうことを聞いたんだけどね、近年はちょっと違うみたいね、話聞いてると。この辺の五徳の方やないかという話だけど、まあ森田さんの墓行っちゃうかいろんなところにあると言って言われとるんでね。大奥で使ってるね。もうすごいすごい。ほら、敷石も大きいのいっぱいやんか、これ、これ。ほら、落ちてるぞ、石。これ、一個落ちてますね。どっから落ちたの？かませ石かね。怖っ。大きい。これ二段やわ。ここも二段やわ。これ大きい石が一段二段。かませ石も入ってるけど、まあ、大体二段ね、平均ね、二段。高さが 4.1m。もったいな感じするんだけどね。4.1m。もうちょっとないか、これ。もう。まあ、ちゃんと測ってあるけど間違いないんだろうけど。4.1m。あ、やっぱりね、さっきも入ったんだけど全然見えなかった真っ暗やって、またライト撮っていきましたけど、これは素晴らしい。これは天井石が1、2、3枚やね。大きな石は。ほんでこれ片袖か、これ下がデコボコやから歩くの大変や。これ一番奥でございます。ここから前を見てみましょう。前入り口を、あれ、一応両袖かな、両袖ですね。で、片っぽがちょっとね、袖がなんとなくなさそうな雰囲気もしない。ああ、片袖かな。これこう見るとこれ片袖の可能性、いやちょっとは出とるか、ちょっと出てますね。あら、素晴らしい。はい、大阪で一番大きい石室のある古墳でございます。古墳としてはね、円墳で 25m しかないからね、ちょっと小ぶりでございますけど、あら、素晴らしい。はい、リクエストありがとうございました。来れました。リクエストなかったらね、来えへんもんな、何回も。あら、これ石押しとんのかね、これ。怖っ。どこから押したんだろう。こんなとこ押したの。あれ、落ちたところの石じゃ見当たらんぞ。これ、どこから落ちましたか。え、落ちた可能性があると、こうか。あー、可能性あるね。こうか、この、ここかも可能性あるね。しょ、割れてないな。割れてないってことは、違うか。ああ、最高でございました。一応両袖かな。ちょっともう、ちょっと説明文を読まないからね。高安というよりも、これ大阪で最大ということを聞いたんだけど、ちょっと間違ったか。ねえ、そういうふうに聞いて、ちょっと上がってみましょうか。もう上がってる人おるね。これ横のどこと歩けるようになってんよ。歩いとる、歩いとる、歩いとるよ、ちゃんと。これ高さは 4.、 あれや、 4.1m ってのは石室の高さやわ。これは高さもっとあるね。円墳で高さ 8m ぐらいあるか、 7、8m。 どうですか。うん、 7、8m あるね。今ちょうど晴れて綺麗に見えますよ、大阪市内が。
綺麗に見えます。大阪市市内のビル群もね、ちょうど手前の木が邪魔やけど、この木がね、遠くから 見渡したらいっぱいね、2、3本見えねえな。大きな何の木ね、これ。何の木わからんね。いや、素晴らしい。25メーター円墳。ここの横も見たらね、横が砲墳がちょっとついとれば、ね、25メーターの20メーターぐらいの砲墳がついたらね、50メーター以上の遠方公園風だ。そんなことないか。木島正夫さんより100万円の寄付いただく。昭和58年3月。すごいね、八尾市のライオンズクラブの方がね、ありがとうございます。おかげで、ね、これやってくれたの、ここで道をね、作ってくれたの。ありがとうございます。おかげで簡単に入ってこれますね。はい、ありがとうございました。アタゴ塚公園でございました。はいはい、見れました。はい、リクエストありがとうございました。